てられないような悲しみが襲ってきて、君を笑顔にする魔法が消えてしまったら、一緒に泣こう、一緒にもがこう、一緒に生きよう、見つかるまで探し続けよう。魔法って言っていいかな、大げさなことは何もできないけど、君を笑顔にする魔法はいくつか持ってるんだ。帰り道の犬の鳴き真似、あの日の